七クマ。ねえねえ、今日の放課後どこ行く？俺の家はどう？親帰り遅いんだ。いいけど、変なことしないでよ。変なことって？だから、この前みたいに。朝からイチャついてるな。俺は小池司。年齢イコール彼女いない歴の高校2年生だ。恋人どころか好きな人すらいない。その原因をこう分析している。幼馴染が美少女すぎて、女子に対する憧れが薄いんだよな。友達が彼女の話しているのを聞いて、いいなぁとは思うものの、まあ俺には二人がいるから、なんて思ってしまうのだ。そう。俺には美人すぎる幼馴染が二人いる。あ、つかさ、おはよう。みはる、おはよう。彼女は天野みはる。俺より一つ上の高校3年生だ。金色の髪に大きな黒い瞳で、漫画に出てくる美少女そのものだ。彼女はハーフで、もともとは薄茶色の髪だったのだが、高校に入学してからは金髪に染めている。ギャルっぽい制服の着こなしをしているが、これで実は生徒会長なのだ。とにかく目立つ彼女は、学校のマドンナと呼ばれている。ねえ、美空のこと見てない？今朝はまだ見てないな。もう、あの子のんびり屋だから、いつも学校来るのが遅刻ギリギリでハラハラするのよね。中学の頃もそうだったよな。あ、噂をすれば。あ、お姉ちゃん、司くんも、おはよう。美空、おはよう。遅刻しなかったみたいだな。彼女は美晴の妹で、天野美空。ナチュラルな薄茶色の髪に垂れ目で、こちらもアイドルのような美少女だ。俺より一つ下の高校1年生で、おっとりした性格だから、姉のように目立つことはしないが、美晴の妹だから注目はされているだろう。また遅刻するんじゃないかって心配してたのよ。今日は大丈夫だったよ。まったく、次に遅刻したら、毎朝ご飯3杯食べてるって司にバラしちゃうわよ。お姉ちゃんやめてよ。この一場面だけでも、俺が恋愛に興味を持てない理由を理解してもらえたんじゃないだろうか。そんなある日、学校でテストが返却された。73点。もうちょっといけると思ったんだけどな。今回は結構頑張ったつもりだった。友人とテストで一番点数が低かったやつが何でも言うことを聞くという罰ゲームの約束をしていたからだ。結果俺の負け。俺より点数が良かった近藤の言うことを聞くことになってしまった。つかさ、天野先輩に告白しろ。え？なんだよそれ。嫌なのか？嫌に決まってるだろ。幼馴染に告白なんて。本当にそれだけなのか？は？本当はお前、天野先輩と付き合ってるんじゃないのか？またその話かよ。近藤は美晴と同じく生徒会に所属していて、彼女に片思いをしているのだが、俺と美晴が親しげにしているのを見て、付き合ってるのではとずっと心配しているのだ。ただの幼馴染だって何度も言ってるだろ。ああ、聞いたよ。だから司が天野先輩に告白してきっぱり振られたら信じてやるよ。でもこれで身の潔白を示せるなら。わかったよ。罰ゲームを了承したものの、幼馴染に告白するなんてやっぱり気まずい。嫌だな。同じ罰ゲームでも本当に好きな人に告白する方がまだマシだ。そんなことを考えていると、美空が前から歩いてきた。そうだ、美空。司くん、どうしたの？実はさ、俺、美晴に告白することになって。え？司くん、やっぱりお姉ちゃんのことが。そうなんだ。でも俺、告白ってしたことないし、幼馴染だからちょっと気まずくて。うん、告白
白する前に教えてくれたのは嬉しいけど、聞くのは辛いな。そこでミソラにお願い事があって。え、私に？お姉ちゃんと二人きりになれる場面をセッティングしてほしいとかかな。ミソラで告白の練習させてくれ。はあ？小さい頃からおっとりしていたミソラがそんな声を出したのは初めて聞いた。頼む、一生のお願いだ。一度だけでいいから。一度でいいの？私が司くんからの好きを聞けるのは練習の一回だけってこと？ミソラ？なんでもない。学校じゃ恥ずかしいから、私の部屋でもいい？うん、俺もその方がいいかな。ただいま。あ、司の靴がある。ミソラの部屋に遊びに来てるのかな。ミソラ好きです。え、あの二人ついに？ああ、やっぱり無理だな。別に変じゃなかったよ。そうか？でも美晴には罰ゲームだって気づかれそうな気がする。え、罰ゲームなの？うん、あれ言ってなかったっけ？うん、そうかなって思ってたけど。なんだ、本当の告白じゃなかったんだ。よかった。でもどうしてお姉ちゃんに罰ゲームだって気づかれちゃダメなの？実は友達が俺と美晴の仲を怪しんでてさ。友達の近藤が美晴に片思いしていること、彼の誤解を解くために美晴にすっぱり振られなければならないことを説明した。すると。話は聞かせてもらったわ。美晴？お姉ちゃん、私にいい考えがある。え？お姉ちゃんに任せなさい。じゃあ放課後迎えに行くから。うん、わかった、待ってるね。おはよう、つかさ。罰ゲームどうだった？実はまさか天野先輩と付き合うことになったとか言うんじゃないだろうな。天野は天野でも妹の方だよ。え？俺実はずっと妹のミソラのことが好きだったんだ。だから誤解されたくなくて、ミハルに告白する前にミソラに告白したんだ。そうなの？ああ、そしたらOKしてもらえて。というのがミハルの言うところのいい考えだった。俺はミソラに告白してないし、ミソラに恋愛感情も抱いてないが、こうするのが一番いいとミハルからご利用しされて、今日からミソラと付き合ってるふりを始めた。なんだ、それならそうと言ってくれよ。恥ずかしかったんだよ。あんなにしつこく俺とミハルの仲を疑っていた近藤はあっさり納得してくれた。よし、じゃあ俺も告白してくる。え？近藤はこの後本当にミハルに告白してすっぱり振られた。俺彼女と一緒に下校するの憧れなんだよ。近藤もそのうちいいことあるって。じゃあな。ああ、また明日。ごめんな、ミソラを巻き込んで。ううん、そんなことないよ。むしろ巻き込んだのは私の方だし、お姉ちゃんは私が司くんを好きだって知ってたからこんなこと提案してくれたんだもの。幼稚園の頃から遊んでいた俺たちは一緒に帰るなんてよくあることだった。それなのに周囲に恋人同士だと思われていると思うと変に意識してしまう。これからどっか行くか。え？偽装カップルに付き合ってくれてるんだから、俺もミソラの行きたいところ付き合うよ。俺に恋愛経験があればここに行こうって言えたんだろうな。行きたい。でもどうしよう。え？デートなんてしたことないから、どこに行けばいいかわからない。
俺も。ゲ、降ってきた。私、学校に傘置いてきちゃった。俺もだ。ここからだと俺の家の方が近いから、とりあえず行こう。うん。わあ、びしょびしょになっちゃったね。うん。母さん。あ。どうしたの？今日二人とも帰りが遅いんだった。あ、そうなんだ。あっ。俺は前にすれ違ったカップルのやりとりを思い出していた。俺今、親が不在の日に彼女を家に連れ込んでる？変なことしないからな。え？何言ってるの？なんでもない。俺はなぜか爆発しそうなほどドキドキしていたが、なんとかタオルを持って、ミソラと自分の部屋に入った。ミソラ、びしょびしょだな。風邪ひいちゃうから着替えが必要だよな。ミソラ、俺の T シャツと短パン貸すから着替えろよ。あ、うん。ありがとう。よいしょ。脱ぎにくいな。え？俺がいるのに着替え始めた？子供の頃は一緒にお風呂だって入ってたけど、ミソラの姿を見て驚いた。あっち向いてて。うん。俺が知っているミソラじゃない。まるで知らない女の子を部屋にあげてしまったような気がして、着替えが終わっても気まずいまま。雨どんどん強くなるね。そうだな。司くんって、ん、好きな人いないの？え、だって私と付き合ってることになってるでしょ。大丈夫なのかなって。ああ、うん、特にそういう風に思ってる相手はいないよ。俺には美晴と美空がいるし。え、二人より可愛い子なんていないし、他の子と一緒にいるより楽しいからな。そっか、司くん、私たちのことをそんな風に思ってくれてるんだ。なんだよ、笑うなよ。え？クラスの奴らによくバカにされるんだ。俺が恋愛経験ゼロだからさ。で、ミソラは？好きな奴いるの？いるよ。え、誰？俺が知ってる奴？うん。マジか。ミソラ好きな人いるんだ。そっか。お姉ちゃんもいるって。へえ、そうなんだ。付き合ってないの？美晴が彼氏と歩いてるところ見たことないけど。うん、付き合ってはないみたいで。ふん。ねえ、司くん気づいてる？え？お姉ちゃんの時は動揺しないのに、私の時にだけ動揺してること。あ、確かに。美晴の時はそうかって思っただけなのに、美空の時はショックだった。私、期待してもいいのかな。期待？私ね、心から大好きで信頼してる男の子じゃなかったら、目の前で着替えなんてしないよ。な、偽カップルになって数ヶ月後、司と美空は本当に付き合い始めた。私から見て二人とも付き合ってるのバレバレなのに、司が鈍すぎるせいで今まで全然進展しなかったのだ。つまりこの私が二人にカップルのふりをさせたおかげで今の二人があるのだ。感謝していいのよ。はいはい。ところで美晴はいいのか？え？好きな人いるんだろ。早く告白しないと、もう卒業だぞ。あんたにだけは言われたくないわよ。っていうか、ミソラ、どうして司が知ってるのよ。ごめん、話の流れでつい。まったく、私は卒業式で告白するからいいの。ふん。お姉ちゃんならきっとうまくいくよ。ありがとう。私の方はどうなるかわからないけど、可愛い妹と
弟みたいな幼馴染が幸せになってくれてすごく嬉しい。のんびり屋の二人の恋の行方をこれからも見守っていきたいと思っている。最後までご視聴いただきありがとうございます。胸キュン漫画ななくまでは思わずキュンとするような恋愛漫画を毎日公開中。ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。またねー。